ばんは、めんこりガールズのあげはです。今日は大好きな大好きな大好きな樋口なずなさんのことをお話ししたいと思います。神回まず樋口なずなさんっていうのは ABEX のアイドルさん、スーパーガールズさんの4期メンバーの方なんですけど、私はもう堂々と名乗れるぐらいもう超子さんなんです。なずちさんがショールームルートでオーディション受けてる時から超可愛くて、歌も超上手で、なんか白くてなんか天使みたいで可愛くて、そのオーディションの時から応援してました。で、あのスパガさんの新章に変わる時に、スパガさんの新メンバーが発表された時に、樋口なずなさんがスパガさんの公式ツイッターからドンって出てきて、えそれにカラー白、えオーディションで応援してた方、えって思って、もうだからそこからもうずっと好きで、もう今に至ります。スパガさん自体は2016年から好きで、あのスパガさんのこともすごく語りたいんですけど、ちょっと今日は推しの樋口なずなさんに絞って話そうと思うんですけど、あの T シャツで言うとこれとか、なでしさんのタオルなんですけど、私スパガさんのグッズ、もちろんファンの私のファンの方からいただくことももちろんあるんですけど、本当に嬉しいんですけど、ありがとうなんだけど、あの個人的に買うのは自分でちゃんとお金を払ってます。見継ぎましょうこれはね、おしめのタオルなんですけど、いつも学校に持ってって球技大会とかも、ね、一番最初に出たグッズがコングラチュレーションっていう曲なんですけど、このラバーランドでしたっけ、このキーホルダー、これを中1だったかな、林間学校でねつけていってた気がするの。 でつけてってめっちゃ自慢してたら、チェーンが取れちゃってバッグにしまってたんですけど、これがマジで、これがマジ天使すぎてね、やばいんですよ。もうなんかやばいよ、本当にこれはね、やばいの、マジで神。忘れ桜なんですけど、これです。じゃじゃん。これまでに私が猛アプローチをしてたんですよ。猛アプローチって猛アピールをしてたのよ、ツイッターとかで。もうアピールとかじゃないけど、もう好きが抑えきれなくてもうリップしちゃうみたいな感じだったんですけど、この時にまたライブでお会いしたいなって書いてくださいました。マジでもう覚えててくださったのが嬉しくて、本当に幸せでした。ありがとうございます。だけどこのアルバムをなでしさんの個人ショールームで買ったんですよ。そしたら写真がついてきて、なんとサイン入りで、これ最近4月18日なんですけど、始まりエルのネットサイン会です。もう可愛いんです。もう聞いてください、ずっとアゲハちゃんに好きでいてもらえるように頑張るぞ、また会いたいですって。もうこんなん書かれなくても好きでいる自信あるし、マジ永遠に好きですみたいな、もう缶桶に入れるぐらい好きですみたいな。でマジでこれが可愛いの、見て、これはねデイリーヤマザキさんとのコラボなんですけど、もうねこのために何個お菓子買ったかってぐらい、私はこのね5人しか集めらんなかったんですけど、もうみんな可愛くてもう選びきれませんでした。あとは待って、超長いよね、待って、長すぎる、どうしよう、待って、長すぎて自分の見継いだ紹介みたいな感じになっちゃったんですけど、あのまた語らせてください、もしよかったら。スパガさんグループのことももちろん語らせていただきたいですが、私が樋口なずなさんのことが好きってことが伝わってればいいなと思います。これからもなずちさんのこと大好きだし、私もめんこりガールズのアゲハとしてライブでご一緒したりお会いできるようになりたいし、もちろんオタクの一人としてももっともっと愛を注いでいきたいと思いますということで、この動画がいいと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。以上、樋口なずなさんを永遠に愛するアゲハでした。